ジョニーです。ですね、今回からストーリーをバンバン進めていきたいなと思います。裏でね、サブとかサブクエストとかをねやっていこうかなって。このゲームね結構長そうなんでね、ちょっと進めて、こういうのはまあ後でやっていこうかなと思います。というわけで、道中はだいたいカット。はい、着きました。やった、パリゲームラだ。やった、ついに着いた。いやー、長いこと登ってきたから居心地のいい小屋でもちょっと休憩してもいいかも。確かに、団地もすぐ近くにあるはずだよ。なかったら実際見えて、この抜きで入れてくれるといいんだけどさ、知らない、それがゲームじゃ。というわけでね、やってきました。道中ね、まあレベル上げとかしながらやってきたんですけど、まあ結構時間かかっちゃいましたね。はあ、はあ、はあ、オッケー、ありがとう。半分ぐらい聞いてねえけど。いやー、武器とか防具とか調達した方が良さそうですな。はい、何でしょう。はいはいはい。はてなにれれれれれれれ。はい。ダンジョン。あ、ここっぽい。行きましょう。何？鉱山の通行証を受け取ってきてください。はあ。説明会に出席して歴史について聞けばいいだけです。ああ、長そうだ。お、やっと見つけたわ。村長？思ってたんと違う。はい。はい。何？はい。ない。古代人の神殿を発見しました。はい。その時点では、神殿は私たちにとって単なる作業物に過ぎませんでした。そのため私たちはその鉱山をそのまま採掘を続け、その過程で神殿を破壊したのです。お話を聞いてくださってありがとうございました。どうかその旅路に幸あれ。お前のせいやないかーい。お前らのせいやないかーい。よし、これでいけますね。何？何ですか？ああ、ルーカスか。グッテンタークフォートスカラー。はい。ファーストスカラー。はは。うん、ふん。ギルド。いいね、ギルド。オタムライズの古いウルビリスクで会おう。知ってる知ってる。うん、どうした。ああ。せやな。でも秘密しなきゃいけないの？まあいいか。じゃあね、いいよ。あ、おった。はーい。ギルドは北東にあるんだ、ついてきてくれ。どんな感じなんだろう。てかギルドの建物があるんだ。入り口はここから北の方にあるの？ああ、行けなかったところや。はい。ギルドの通行証。オッケー。おお。左の方に行くぞ。オータムレジスタンス。もうすぐだ。
もう取れんの？取れねえや。ファーストスカラーの本部。立派じゃん。まあいろいろ話を聞いたところ、まあ入れてもいいんだけど先にクイズしないみたいな話になりまして、なんかこのギルド古代について結構研究してるらしくてね、でそのクイズをしようよ。でもその前にその古代って、ね、何有名な神殿鉱山を攻略してきなさいよということで鉱山に行きます。おい持ってきたぞ。よっしゃ。凍結は炎上であなたを弱体化しに行きます。はい、水を飲めば、うん、やった。あ、出たな。ステータスが60前後。ステータス 60? そんな言ってたっけ。ちょっとソーシャル、マジ？まあいいや、でも行ってみようぜ。行ってみよう行ってみよう。60前後って大丈夫なのかな。うん、滑るね。なんかあったよ。レーザーツルハシ。ダメっすね。これ上に行かないか。これはレーザー TNT。ここは通れない。あ、ここ行けそう。ん？おー。動かせんだ。はあ、多分ここでしょう。違うかな。ああ、やっぱそうだ。で、あれ押すとどうなる？多分こうじゃないかな。こことこれでいけるっしょ。ほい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 っと。よしよし、次こうこうこうなるから、これが何、こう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 、あーそういうことか。こうしてこうしてこう、えへへへ、楽勝だね。これ何？お、鉱山の鍵。違う。こっちか。あれ違う？おい、あーってた。え、これじゃないの？